そうですね。ビーチして寝る街じゃないですからね、そうそう。そうですね。それがでかいかな。いや、ナイスでした。アサミンさんのおかげで楽に戦えたな。いやいやいや。あ、でもあれ、もう準備できてるみたいですね。行きます？はい、行きましょう。行った方がいいですよね。はい。じゃあ、お願いします。友達さんから1万2000見逃したんで、実質トップです。まあ、それはそう。まあ、譲りましょう、それは。さて。はい。はい。実況誰がするの、はい、酒井君するの、やってみます、うん、はい、ちーちゃが、これは B は誰だ、清水さんですね、はい、ちーちゃ清水、なんちゃが麻生で、シャーちゃが田の内で、ペーちゃが梶本という形になってますね、はい、はい、清水さんがまたいつも通り絞り役、あ、皆様、そういえば4人でね実況解説すると長すぎるので、友添はもうコメント拾う係になるので一切僕見ませんし、逆にコメントお願いします。コメントたくさんお願いします、はい、ということで朝ピンさんが解説する係ですね、いやいや須田先生、そこは僕はちょっとA リーガー様のマージャンを勉強しようかな、そうですね、みんなで、あ、でも A リーガーもいいシャンテンになってるからさ、やっぱあれハイパイが違うよね。A リーガーはやっぱりちょっとね、うん、確定ハイパイが来ますね。あ、そういう漫画。麻生さんもいいシャンテンじゃないですか、いやいやこれ。レアシャンテンちゃう。あれ？お、じゃあ。うちでもいいな。あ、いいシャンテンや、ほんまや。梶本さんがちょっと今回は休憩ですね、これは。うん。さて、うちのチームやばいじゃないですか。お、そうですね。マシミさん、ドラは3ピンです。3ヤを見つつ外していきますか。まあ、3万はほとんど使わないな。うん、清水さんが前回すごい絞り方を、うん、あ、そう、三色見る、これ、数万素直に行きましたね、初ありますからね、ストレートに受けていいんじゃないですか、瞬間で、あ、頼むか、またまた引き転配がかなり偉いんで、あっから数層嘘を切るとやりすぎですね、それは、それは病気ですね、数万の方が悪いんじゃないですか、あ、なじましょう、まずは、親が、まあ、親がサクッと今清水さんのカンウーマのテンパイが麻生に入りましたね、これはいらん、またのうち3品出ていきますから、つもぎりですかね、これはさすがつもぎるでしょ、つもぎりですよね、バニー、あ、はいはいはい、つもぎりじゃなくて3番の方がいいな、ごめんなさい、ウーマンがノーワン引きはめちゃくちゃ嬉しいですから、ね、どうなんそれ、でも中央1枚切れてるんですよね、うん、まあ1枚ぐらいならまだいいってこと、あと9番とかはどうなんですか、後で9番持ってきちゃったらどうだったの、あれはだから数ピン引きに備えてるということか、田中は、いや、まあどっちかというとやっぱりローワンだと思いますけど、ローワン、まあ数ピンも一応それはもちろんありますけど、どっちかっていうとローワン、ローワン引きのメンタンピン、うん、まああとチーワンのメンタンインペイコでもいいかなと思ってるかもしれない、なるほど、はい、関連ピン、メンタンプラス、そうか、あ、僕友添の服はね、あのトゥモローランドで買いました、突然挟んで清水さん、親なんでやっぱり押さえつけたいって感じですかね、これストレートに行ってますね、清水さん、リャンアンコウですね、リャンアンコウ、あ、まあまあ点数超見やすかった、これね、いいですね、はい、ただね、ただウーアン、パワーは1枚ずつ切れてるんですよ、うん、まあウーアンの方はですけど、パワーは結構見た目はいいんじゃないですか、パワーに山かな、ウーアンがもうあと1枚ですね、じゃあ3枚山にいますね、まだ、うん、一発だ、麻生がカンウーマンで、田の内がウーパーマン、やっぱりね、我がチームとしては田の内に早めに展望を持ってほしいですよね、そうすると田の内がゲームメイクする形になって、麻生さんを2着に押し上げると、うん、そういうの、できる腕持っとるので、うんうん、我々としては田のにこれで3000、6000ぐらいピュッと積もってほしいですよね、番組のためにもね、友添さんはいつもおしゃんって、そうですよ、さあ、パワーはここに来ました、ましたね、リャンピンは打ちづらいか、さすがにあの形だと、これ麻生さんがウーマン積もってしまうより他のところにウーマン入ってほしいね、うん、チーム的に、そうですね、うん、まあ麻生さんも入れて積もったら上がりますからね、この状況は、いや絶対上がるでしょ、うん、この状況はさすがに上がるでしょう、上がらない意味がないですね、まあ、ただ清水さんとかが下倒れしてるように見えるならば、そうですね、上がらないのもあるじゃないですか、すが両者 の清水さんがね降りてるかどうかで決めます、清水さんの手配の感じで決めるといいんじゃないですか、あのね、3回戦までじゃなくて、ね、今日はね、4回戦までありますね、うん、スワンコまさかの勝負、もうそんなんされたら帰るで、ほんとあ、でも、シャンピン取らず、まあ、なんか位相がもう2枚切れてるんですね、やっぱりそんな感じですよね、となると、麻生は上がらない手もありかな、ありありというか、上がらん方がいい、この位相
このイーソートイツ落としを見たら上がらんでしょう。ただテンパイは維持しておきたいですよね。そうですね、ドンされないしだって、うん、まあ、そうさんの一夜と中出る心配もないから捨て牌も気付けなくていいですからね。いい、うん、その通り。友添さん、リャンマン感遅れてたのはどういう考えですか。ちょっと後でまた言います、すいません。二人ともパワーになった。よし、来た。あ、止まった。うわー、さすが裏市、裏市。あこれ結構大きいんだよね、裏一枚、裏一つでね。うん、まあまあギリギリ許しましょう。タノ見るたびに麻雀も強くなってるけど体も大きくなってるよね。なんかでかくなったり小さくなったりなんですよね。そうなんですか、うん、ほっとくとでかくなるんですよ。ああそうなんで頑張って痩せて。たまにね、あのあれなんですよね、店のスタッフの子と2人でウォーキングの途中に回るカフェに寄って、高カロリーを食べて帰るっていう、プラマイゼロ、全然意味ない、プラマイゼロのことしてる。いや、それ絶対マイナスですよ。あの太るパターンやそれ。運動する気になって食べちゃう人。たくあんダイエットってあるんですか。たくあんダイエット、今は田之くんがしてますね。あ、そうなんや、はい、辛そう、めっちゃ辛そう。え、でもご飯食べるんちゃうの、それはたくあんだけ食べるの。そうじゃない。さすがにたくあんで飯パクパク食べてたらおかしいでしょ。たくあんではちょっと嫌だ。なんかきついよね。そう、塩分がやばいよやっぱり。親は麻生となってます。さあ、ここで麻生さんが、ドラは E1 です。はい、積もると大きいんだけど。さて、まあ、無理せずね、素直にストレートに打ちましょう。こういう時は我々チーム2人は、うん、そうですね、うん、ちょっと誰が一番いい。ちょっとでもあれですね、清水さんも梶本さんも苦しくないですか。手が悪いですね、うん、単純に。いいよ、いいよ、満足のためにの。ハブサービスって誰ですか、知ってます。津田さんの声、芸人のハブサービスに似てる。ハブサービス分からない。だいぶ近い、だいぶ近芸人じゃないですかね。そのハブ芸人、アサピンさん、ヒルピンでティーラス引いたらタクアンだし、タクアン、タクアンな、お前は。タクアンな、たくあんは嫌だな、流すより嫌だな。たくあんディスペルわけじゃないですけど、たくあん単体はちょっと嫌っすね。僕、たくあんについて延々書かれてるあれ見ましたよ、最近本読みました。なんで読むんですか。自家製のたくあんについて、めっちゃたくあんなんとか、たくあん作るんですか。そうそうそう、人の作ったたくあんの話。ああ、いや、友部さんが作るのかと思って。あ、僕が、あ、僕はちょっとまだ作らない。この目とかで自家製たくあんとかってなんかメニューできそうじゃないですか。あ、でもなんかありですね、うん、ちょっとでも作るのすげえ大変そう、臭そうやし。この目はいつ行っても美味しいわ。昨日も行きました僕、ここの目。あ、ありがとうございます。梶本さんはドラを引っ張りながらちょっと打点を作りに行って、清水さんはまだ誰もインシャンテにはなっていいね、うん、ちょっとね、手がみんな遅いんですよ。田口はまず、まあそんなに痩せて上がる意味がないんで。ないですね、形は作りつつ、うん、だからいつでももしかしたら上がれる、ね、相手の攻撃には備えて形は作って、はい、無理な時はスッと引くって感じですよね。そんな感じですね。あ、まあ、基本は麻生さんサポートの曲ですよ。麻生さんがね、質問があんまり聞かないんだな。テンパイは取りたいですけどね。コメントはたくあんのことばっかりですね、今のところ。たくあんトーク、楽しろ口パミスタでエリーが、いや、だから上がる、上がるのに行くの、ロクチッパなら、ダマのロクチッパとかで打点がついてくるならば、ちょっと、うん、スコンと行く作戦でね、はい、3球直撃とか、うわぁ、うわ。でもドラ話してなきゃいけないからな、まあ、ドラ話さなきゃいけないのは、話さないといけないと。でもまあ話しやすいドラですからね、はい、E1 とか。田の内に厳しいね、アサビね。すぐ田の内の失敗見つけるね。いや、エリガーには厳しくいかないで、やっぱり。さあ、そう、イーシャンテン、これ3万がまだ残ってるから、麻生の欲しい3万はまだ2万。きついな、我がチーム。梶本さん、清水さん、パーソーも2枚山、イーシャンテンでもない、まだだ。3万もパーソーも2枚山ですか。ブクブクリアンシャンテン、お、シャーを梶本さんが、お、これでなんかテンパイストになってきましたよ。そうですね。お、2万いけ、アシストの意味でも。またたくあんのこと書いてある。たくまだたくあんのこと言ってる。あ、そう、あとハブサービスのこと。あ、そう、これ次貼りますね。そうなん、
須田弁護士の余地が出た、余地が入りました。出た。さあこれで入ります。ザクッ。おお正解。でもこういう予言系はね、ノーリスク入りたんですから、ね、何も僕はこれに対して土田先生の、そういうマジックはもう一切土田先生の真似してみたいさっき土田先生が同じこと言ってた。じゃあ僕がもう僕がもう土田さんの悪口言ったみたいになるし、他番組ですけどね、土田先生がそうですね。さてこれ押しにくいですね。まあでも俊さん今も切られたんで、今あの B に形としては教えるかな。コメントがたくあんのことばっかりじゃん。白いたくあんうまいよな。そうだね、そう思う。麻雀の話しましょうよ皆さん。何でしたっけ、たくあんでなんかちょっと変わった名前のやつ。何学校、なんかいぶり学校か、うん、そういぶり学校だ。なんかね、東北ではね学校って言うんですよね、たくあんのこと。お、カズマさん、トイトイになっているわ。おー、からまあ想像がちょっと無理、特に嘘が無理、ね、嘘きついな、まあ、ちょっとねワンチャンスだしね。嘘は厳しいですね。パーソーがまだね二枚山でしょ。二枚山ですね。あー、こっち来ちゃった。こういう時、はい、うん、玉内の立場がまあ難しくて、ベタ折りするまあ、となりがちですけど。あー、清水かわしに行きましたね。おお、行った二人で。これは同窓だもん。これは同窓でしょ。打点と危険度的にいる同窓でしょ。そうですね、うん、オッケーオッケー、行け二人で。うん、ここ結構。あ、梶本さんなんだよ。いいよいいよ、それでもいいよ。それでも当たる方がいいでしょうけど。止まって。当たる。いいよ、当たる。これ当たっていいよ。いや、当たらない。うん、なんか止まりましたね。待ってって言ったらもしかしたら。待っては言わないでしょ。梶本さん、まだちょっと待ってって言いました、今。いや、言ってないよ。さすがに言ってないよ。今、なんか間がありましたね。ピクッとしたの。嘘でしょ。ちょっと田之さんの顔写してくださいよこれ。矢野さん、田之さんの顔写、あ、矢野さん、梶本さんの顔写して。いや普通あ、普通に戻ってる。俺倒した方がよくない。あ、でもラスがな、そのポイントだったらもう 100% 倒した方がいいですけどね。ラスが重いのがちょっと、さあこれは麻生さん点数が高いのがね、恨みに出たね逆に。そうなんですよね、うん。でもサブローピンがまだ残ってる感じだよね。そこはなんか味方を信じて倒すっていうか。カジヤンは特殊状況の上がり判断が昔から甘いんだよ。どんだけ昔から知ってる人。本当？カジモトさんのファンですね。そうなんや。そんなこと知ってんの？雷神って何？雷神編。雷神で友添さん対朝ピン見たいって。友添には3をつけて朝ピンは呼び捨ての人がいる。大体いつもそうだよね。そうなんや。まあ当たってもおかしくないけど、ウーワン行きましたか。はい。パワーワンとか切れてる。あ、パワーワン切れてる。なるほど。あれ？ウーピン短期。ウーピン短期。もしかしたら当たるけど。しかもトイトイ。でも2枚切れてるのね、ウーピン。うん。まあ、もうこれ、順目がないから、はい、スーピン、ウーピンって両方切れるっていう、あれですよね。そうですね。まあ、もし回ってきてもね。まあ、ていうか、回ってこない。最後の。まあ、もう、本当に最後に切るんだから。うん、そうっす。なんかやっぱアクションはしてたみたいな。いいよ、爆笑してましたね。でも結果は最高でしたね、うん、結果最高、ナイスナイス、OK、この前やってた格闘技でしょ、雷神は。格闘技で僕と朝日さんが戦うってめっちゃおもろいやん。だいたい友添さん勝ちそうやな。めちゃめちゃ戦うんですよ。めちゃくちゃおもろいやん。戦う前に危険します。それはおもろいな。だいたい友添さん勝ちだ。この一曲結構でかかったな。いいな。いやでもこれ悪くないのか、その朝ピンチームからしても、うん、そうですね、2000点、まあその点で言うと2000点最高の成功になります。うん、最高のあれじゃない。しかもリーボー出てるからね、うん、あれもさらっちゃえば裏はローソーです。いやあれだから当たらないの正解なのかもしれないですね、うん、まあ、結果ねちょっと流局遠かった。流局するんだったら、そうそう、流局するんだったら麻生さんに積もられてしまうと最低。ちょっと流局がね遠すぎて、多分清水さんか梶本さんどっちかね脳天になるんですよ、うん、結構な確率で。だから倒してもいいかなと思ったけど、結構流局したのすごかった。あんなトイトイで流局するなんて。ちょっと打点があったから嫌だったでしょうね。まあ親の E1 がもし持ってないような感じだったら打点も教えてるしみたいな。さあ梶本さん、ご褒美いいじゃない。ご褒美でしたね。ここは梶本さんのところはねリーチかけやすいですよね、積もり上がったり、うんうん、
今度アサピンさんの筋肉の話ばっかりになってますよ、コメント。アサピンの筋肉はやべえぞって言ってる。何を知ってるの？え、そうなの？僕、あれです、音ゲーをバリバリやった時期に右腕の筋肉だけあった時ありました。そうなの。ものすごくバランス悪いからだよな。音ゲーはムキムキになりますからね、実は。そうなんや。あれ運動ですよ、完全に。じゃあなんかわかんないですけど、太鼓でドンみたいなやつあるでしょ、はいはい、あれだったらもう両腕で行くと、両腕がもうそうなんでしょ。ガチやってる人は多分普通になんか一部の筋肉だけやばいです。なんか右腕だけムキムキのジョジョの奇妙な冒険のスタンドいましたよね。あの車のスタンドのやつ。最悪な話だよ。わからない。車のスタンド。うん、そうそう、腕だけ出ててムキムキなんやけど体をガリガリなやつ。カニか。誰か答えてくれ。お、麻生がドラトイツになりましたね。さて、さすがに一着は。ここそうそう、三部の砂漠、うん、そうですね、梶本さんが、まあ、ちょっとシャンポン系が残ってるんで苦しいですけど、かわして込みを、やばい、トランか、あ、そう、急走がロスなんやね、やっぱり。そうですね、急走を切っとくと、チーソーとかパーソーで引いても、うん、ダイレクトロスではない、うん、それ残ってた時のチーソーに比べたらちょっと形悪いですけど、うん、完全なロスではない。いやでも梶本さんいいんですね。あそこにローワン入ったらね、サクッと、うん、イシャンテン、イシャンテン、ああいうのローワン入る方が嬉しい。俺アンコになる方が嬉しいんやけど、 C1 とかですか、うん、ああ。なんかそっちの方がさ、1枚使ってないからさ、点数はあるだけど、まあ当然だよね、ゴロチミス、まあ当然でしょ、あれはなんかカウは残ってるのちょっと嫌ですけどね、嫌 やな、あれな、泣こう泣こう、あー、これまた選択だ、ウーピン切る、ウーピン切るよね、おお、先引っ掛けした、おしゃれなって打ちましたね。あれでもウーマン引いたらすごい熱いけどね。二飛びですかね。二飛び。二飛び。うん。いや二飛び二飛び。スーマンの方がいいんじゃないですか。そう、いい。絶対いい。本当に。すみませんね、ちょっとメガネを持ってきてなかった。あ、これでさらに良くなったシャンポンが。はい。お、清水さんが司会でカンパーティー。オッケー。二人行け。頑張れ。あ、そうさ。ね。うーん。ウーピンをまあ先にするかっていう選択ですよね、今の。これ以上引っ張ると当たるぞ。だからドラさんやから目いっぱい行きたいですよね、うん、心情的には。うわー、これめっとくせーの来たな。つもぎりでもいいな。リーピンがパピンか、あ、パピン、清水さんかスルー、あ、うまい、うまい。今の微妙じゃない、まあ安すぎるから当たっちゃっていいな。なんかついてない、そっちのチーム今微妙やな。でもまあ OK、 1000は1300ですよね、多分。そう、ちょっと不安あり、多分当たりましょう、このジャッジ不安あり。その微妙なジャッジが全部表に出てるじゃん。まああれですもんね、唯一は上茶だしね、対面とかね、下茶だったらちょっと見逃し危ないけど、上茶だったら一巡は結構いけるかもしれないし、まあ基本的にでもラスの押し付けゲームなところはあるので、はい、ラスにならないようにならないように打ってますね。そうですね、多分2000点まで上がっちゃいます、ね、僕も上がる、3球以上上がんないけど、同じ、全くカンパーピンでしたからね今のね、うん、どうなんやろ、うちのチームついてないわ、つきがない、見逃したカンちゃんをすぐ積もるってあるかな。あんまないですね。でもどうせあれ見逃しなくても、次にもう一回パーピン耐えてそれで上がります。あ、それはね、さすがに、うん、そうそうそう、うん、そうそうそう、2枚目のやつで上がるでしょ多分。梶本さん早そうに見えたんじゃないですか。なんで基本的になんか梶本さんの上がり番と、なんか宅の雰囲気で清水さんが思ってて、うん、まあもう積もったら自然に上がろうかなぐらいのスタンスで、早そうに見えたところでって感じやけどな、別に他の人遅くねえか、うん、あと確かに梶本さん、梶本さんがちゃんとの仕掛けを、うん、これはあれじゃないですか、その田之内殺しもあるんじゃないですか、田之内殺しもあるかもしれない、うんうん、でもこういうとこ結構田之内さんね、太くいくからな、うん、手入れば多分、まあ親ですしね、しかも、うん、ここは簡単には殺せない。手がどうだ、手が死んでる。これはちょっと厳しいな、うん、麻生さんの立場もちょっと難しいんだよね、この曲は。麻生さんこの曲で積もりたくないですよね、うん、あんまり。いや、いいよいいよ、麻生さんは多分上がりに行くよ。2000ってるんで、2400は何点でも、2400でも上がるでしょ、むしろ2300、2600ぐらいが一番いい。まあそのぐらいは多分一番いいのが一番いいですけど、うん、まあまあ上がると思いますよ、いいと思う、多分上がりに行った方がいい、単純に。梶本さんこれまとめたら面白いな、うん、ねえ、麻生さんいいシャンテン、
そうです、うん、麻生さん、まさにさっき言ってた1300、2600ぐらいになる裏ドラ乗ると2400になっちゃうけど、清水さんがのみのみと手を振って現れると最高。麻生さん、ちょっと判断に悩むかもしれないな。まあ自分が現状なしですからね、あんまり、やっぱり上がった方がいい、ローンはあかんけど、さすがに妻は何点でも上がったらいい。まあローンは、ローンも一応上がっていいような気もしない。他のから残酷ぐらいでしょ。来たよ、残酷ぐらいでしょ。リーチだよね。だからこれ急走で1000、2000ぐらいの方がいいのかな。でも、でも他の道を信頼するんだったら2000、4000でもいいんですけど、ね、別に3000、6000でもいいでしょ。チームの総合点は増えますからね、うん、どうぞどうぞ。3000、6000でもいいと思うよ、多分。高い分積もるのは高くてもいいと思うな。しかもやっぱ実力上位と思ってんだったら田之内さん上がってくるし、そうそう、田之内を増やしておいた方が後で選択もね、田之内への信頼と、あっ、2000、4000になったわ。からまあ2000、4000じゃね、ローピンかウソのなんかったら並びがこれでけえ、ラスから抜けるのがでけえ。ちょっとこれは苦しいな、うち、うん、苦しい。まだ丸いです、ね、まだまだあれですけど、まだまだまだ苦しいよ。2人が3着出すっていう立場は結構きついですよ。2人がだってあれですよ、だって2人がだ両方負けなきゃいけないんですよ。ラスト取ったらもうその時点で負けですもんね、うん、何が起こっても。今の2400大きいね、超でけえよ。さっきのハンちゃんめっちゃ苦しかったです。麻生さんかわいい。だから津田さんがさっきの復活しててもあの酒井さんが出すだったら死ぬほど苦しかった。そうそうそう、だからもう津田さんは別に2分どうぞって感じだったからね。ラス前のトンナいただきたらどうしてやろうかと思って何だったっけあれ、あの多分本日の時に、はい、あのお高手のトンナいて、はい、僕がなんとか吐くとかマシマシ切ってあのそう地域上がったかぶせて流行って、あーあー、はいはいはい、ありましたね、ありましたね。大江さんの視線がこうだったいや、あ、いやいや、むしろ頑張ってって思ってた。むしろあれ僕はもう絞りに回ってました。わさびんさんに託してましたよ、すべて。まあ、手良かったから言ったんですけど、うん、いい回さすが。わさびんさん強かったわ。だわさびんさんが切ってきてるから任せたって感じなんですけどね、どっちかっつうと。そう、ただ2回ぐらいズルピンさんが出たからね。2回ありました。関数マンとあの酒井君のあの交通事故ね、あれは弁護できるよ俺。 あれが完全に交通事故だから。あれ恥ずかしいけど形ややこしくて街自信なかったですから、ね、マジか、すげえ単純だったじゃん。いや最終形はそうなんですけど、そのまま持ってきて受け替えの話普通でいいのかと思って、ちょっと証拠指定の切って貼って、いや数学来たらサブロワンでしょ。サブロワン、そうですね、そうですね。シャンポンでいいのかこれと。さすがにシャンポンでしょ。おさて2番とか来たの面白いだよね。トンのシートにもできるからな、途中で。しごろが見えるけど、どうする。いやてかテンパイなんだよね。テンパイやけど外すんじゃないのかな。ドラはトンですね。はい。一通が見えるから。いいでしょ。取った方がいいよ。取った方がいいよ。本当に？ダマにするかリーチにするかだと思う。うん。9番の方が枚数多いから2番切ってダマでいいよ。うん、9は1枚は1枚1枚切れてるから3色の振り返りの範囲1枚多い、山切りはいいでしょ。俺外しちゃいそう。まあ外すぬるい、それ敵の親だし1回テンパ取った方がいいんじゃない。やっぱりそんなもいいとは思いますけどね。外すのってどっち切るんですか。まあ、まあどっちか切るんですか。スーピンローピン、まあ、パノバ今日やったらスーピンかな、どっちスーパーピン良さそうだから。9ピンが2枚切れてたから。でも9ピン自分ですよ切ってんの。あ、そうかそうか。あのいや下の人ローピンチーピン切ってる人も、うん、チーピンまで切れるって言ってたけど、外すのぬるい。あ、トン重なって全然ずるくないと思いますけどね。僕はあの順目だったら多分外すな。へえ、ね、順目早かったですね。一通になるっていうよりはもう普通に単純に、うん、あの連続系で結構すぐ出るっていうのは、はいはい、やっぱ看護ピン四五郎のカンちゃんってすっごい上がりにくいでしょ。一通僕嫌いなんですよね。一通は完全におまけ感覚。ああ、もう三色になっては別に欲しくないってこと思ってたさんは。どっちかっつうと3色より1通でしょ。あの満ず2から8通も言うて1と9じゃなきゃダメなんでそんなにですけど。でも3色の方見ちゃう。あの最後のフィニッシュ杯が上がりやすいですね。普通に一旦テンパっとくのがでかく、まあ、単純に1回テンパっとくのが偉いと思うんですよ ね、 3色はフィニッシュしにくいという偏見があるよね、これの中に。偏見ではない、偏見ではない。カヌーピンはフィニッシュしづらいけど確かに。さてさてあ、上に乗って、上に乗ってね。ちょっと可愛かったね、あれ。麻生さん、可愛かったよ。あの上にちょこんと乗ってる馬。5番切ったの ?8 じゃなくて5の方が。え、8の方がいいでしょ。え、8の方がいいよね。あー、梶本さんの、現物なのか。おやり、スラムパスとかかかっちゃったな。いけいけ、これ、一発つもまで。いけ、梶やん。あの、梶、梶。梶本さん、おや。いけ。いや、これ厳しいわ。いけ、梶本。
これ積もられるとこれはいけるよ、でもこれは上がるさすがに。これ積もられるともう頼むと並ぶ。おっと、まあ、おっとシさんに、おっとこれ潰し合え潰し合え、あこれスーピン、スーピン、これスーピン切っておっかけじゃない、おっかけはいらない、ゲンダマの方が現場に、ね、これを田の内くんが、まあ、パーピンだったら打てるけど、パーピン持ってないかな、ウーピンは打てない、いや、田のウーピン打てない、打てない、打てない、ギャンウーピンは打てないわ、ウーピンは絶対無理だ。あ、でもちょっと考えてる、まさかダマでよかったね、今のはナイスダマ、これで、今のでテンパイって分かりましたもんね、うん、だからそれを現物で抜きに、そう、現物で抜きに行ってる、あのスーピンがテンパイ、てか清水のウーピンがバッターボックス、うん、出ない、出ない、いいね、麻生ナイスプレー、丁寧、え、なんで、え、清水さん、ドランコで、ドランコなんで、あ、そう、ドランコか、行きますよ、清水さんもこっそり、麻生さん、ニコニコしてる、にっこり、ナイスプレー、よっしゃ、笑っとる、笑っとる、いや、すごいな、まあ、俺が打ってても、タノのウーマンで上がってんな、多分ん、あ、いや、シャンポンで、うん、あの、はいはい、僕が打てて上がれなかったと言おうと思ったんですけど、よく見るとウーワンのシャボになってるから、他のウーワンが当たれてるかも、かわせてるさあ、いい展開ですね、まずい、乱入しましたね、まずすぎる、チームワークがただこれ逆順位か、うん、なんか決められそうな気配が、いや、逆順位というよりは、ね、我がチームがラストを食らう可能性がちょっと低くなってきた、うん、そうね、よっぽど劇的なことが起こらない限りはラス、そうだな、この2人がラ、ね、逃れるのきついよね、清水さんの役派一泣きって結構レアだよね、確かに確かに、怖いです、これ怖いです、結構、うん、迫力あるよね、最悪ここまで来たらもう1人を押し上げて1人が差し込みまくって言ってもありますけどね、うん、うんうんうん、あるある、全然ある、全然ある、一人全てのマイナスを引き、それもそれもある、うん、何の一曲でドラは9ピンですで、仕掛けが清水と、これは、D は梶本さんですね、チーム2人が仕掛けてますね、お、清水さんがこうやって必死にチュンドラ1ぐらいで行くのってレアだわ、まあ親ですからね、でもそれ言っといたらね、上地は梶本さんやしね、フォローしやすいね、梶本さんも普通になんか上がるペーな、フェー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 お前のレンチャンでいいんじゃないですか、何1曲っすね、何2曲じゃないって質問あるっすけど、何1曲ですさあ、ね、テンパイ取りましたね、ただこれどうなのかな、梶本さんが泣かせに行った3品とか出たら上がるのかな、いや上がらないですよね、まだまだ余裕あるから上がらないよ、まだ上がらないよね、絶対に、まあ1500とはいえまだ上がらないかな、うん、上がらない、これは上がらないよ、まだいけるし、1500だろうみたいな感じではみんな思ってるけど、ちょっとテンパイ、まあ我々ね、チュン関してドラがいっぱい乗るとかそのパターンさえなければこの手は大丈夫な気がする、チュン関されてねドラとか乗っちゃったらもう結構あれですね、津田さんって関にめっちゃ敏感ですもんね、あのいつか関大民館とかも含めてリーグ戦で大民館とかもするんですよ、なんかで文藤さんにすごい嫌な顔されちゃう、あ、いや別にそういう意味じゃなくて、あの場が荒れちゃったみたいな感じで、場が荒れるっていうのもなんか最近、お、いいね、いいね、いいね、麻雀の中でね、はいはいはい、手配構成バレるけど高めに9番とか、勘はでもした方がいいって鈴木太郎さんも本に書いてたからさ、うん、まあ全部が全部ではないですけど、それはもちろん、その方は僕、いや、あさみ、俺も毎回してるわけじゃないから変態でしょ、4枚目で歌って返せた、勘のこと聞いて書きましたからね、あの確かに、ね、テンパイしてないときに、あの、積も回数を1回増やして、テンパイするっていうのが賢いっていうふうな考え方ですよね。だから、テンパイしてるところが関するのはあまり実はお得じゃないですよみたいなことは言うてはったと思います。そうなの、まあ、それはそういう得なことが結構多いですけど。え、そうなの、いや、テンパイしてるときは、別に関していいんじゃないですか。ね、むしろ絶対得ぐらいだ。めくり合いのときに、あ、そうそうそう、あの、リーチとのめくり合いのときに、そう報酬が嫌だから、そう関数はあんまり、自分、梶本さんの手、育ってきたね。さて、さあ麻生さんかわしに、あ、これかでも
まあ、こちら変わりそうなってな今 最強戦のやつがチラッと出たんですよサブリミナル、サブリミナル効果、ね、悪いことしたらダメですよね。サブリミナルは法律上禁止されてますのでね禁止されてるんですね、うん、そうそうそう、なんかそれあったよ、なんか漫画に書いてあったよ、サブリミナルはダメだ、ね、だってすごい影響あるんですよね、サブリミナル効果って。そうそうそう、本当にあれは影響があるので、もうチラチラってその、はいはい、あれでしょ、何十分の1にコーラの映像とか混ぜたら、おードラタンキ貼った、え、これ言ったらダメだよ、うちのチーム、あ、なんとなく、ありがとうございます、なんとなく言いましょう、なんとなくちょっとちぐはぐな感じになってて、まあまあ、いいな、どうせそんな1枚で出ないです、行く人も麻生さんしかいないですし、うん、これでオッケー、いやいや、あれ麻生さんがキューピン打ってた可能性もあるよ、親に取ってたからね、そうそう、ラッキーラッキー、めったにないっすよ、でもそうそう、麻生さんに行った上で打つかどうかは分からない回数、うん、ドラはね、はい、結構この500オールとかも大きいんだよね、展開的にねちゃんとコメントしてくれてます何の1曲1本場、またもドラはキューピンとなってますね。これでか梶本さんが田内から打ち取っちゃったりするともう、うん、ね、2-6 ぐらいでもなら、はいはい、田内がねラス候補になっちゃうから、ただそこは我々は田内の底力をね信頼しましょう、はい、そうしましょう、そんな A リーガーが簡単にラス引かないよあでも協会ルールやからな協会ルールはラス引いてもトップ取ったら偉いからしばらく A リーガーって言われ続けるやんわいじりみたいな。タノってでも本来はすごいなんかバランス派でトップをガツガツ取りに行くよりもなんかバランスよくするのが僕得意なんですよって言ってるよね。ちょっとずつスタイルを変えていこうって最近してるみたいですけど。だって本人2位ばっかと2位率が高すぎることは自分でね、はいはいはい、言ってましたもんね。うん、まあそのルールに合わせて打つが強いですよね一番。はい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 、別に僕も本質的にラス回避の人間でもないですからね。はいはいはい、まあ天保やしそう打つしってことですよね。てかむしろ天保打ってるのに一応なんかトップ率が一番高くてラス率が一番低いって普通ですもん、めっちゃ、まあ、1-2-3-4 っていうやつ、そりゃそう、そりゃそう、ちょっと天保に特化してるといびつな分布になるんですけど、サンチャ多くなるんですか強い人って、やっぱり天保だとそうですね、とりあえずラスが一番低くなって、まあまあそれはそれは当然ですね、その後でサンチャが多いんですか強い人は、強い人、まあなんかやっぱり弾力的に強いと1は多くはなりやすいんですけど、うん、まあなんか3-2-1の人もいれば3-1-2の人もいるし、なんかもういろいろいますもん、うん、珍しいですけどね、そういうのが、そういう人は、今回全員点読むんですかね、この曲、そうだな、一着は誰に、田内がね、先から手が入ってないんだけど、やっぱさすが丁寧に言ってるよね、うん、ドラは統一だけど、使いにくいなぁ、チートイ、お、3万いくい、チートイ見てんじゃないの、うん、見てるでしょうね、チートイが一番早いよね、もうもはやアダレルビジョンがあまり見えないですからね、じゃあもうパーピンとか話すんじゃないかな、CP パーピンの一平方はちょっと見てるんじゃないですか、田内です、厳しいですけど、まあこれパーピン出てさすがに見えないですけど、あと一通ですか、ね、なるほど、うん、あ前でもそんな痛くないっていう話ですよね、なんかね、愚形の2-6になってキューピンを話す手順は嫌やもんな、なんかやっぱ愚形多すぎると手役なんかなんかおおってした時に、さっきのイペイコーとチートイとイツートってなんじゃないですかね、うん、キューピンカスになったらねそれしかないですもんね、お、いいとこ引いたね、いいとこ引いた、この曲はアソンさんの手がなんか仕上がりそうだね、ジャンピン、おジャンピンもスーピンがちょっと匂い立ってきた、つかまたチートイがちょっとまだあるけど、この曲麻生さん以外なんかみんな薄いところ弾かないとしんどそうな気配ですね、麻生はリャンピンもスーピンも麻生さんのリズムが炸裂するよな、これ清水さんも厳しいな、うん、カンリャンピンがあと1枚ですからね、麻生さんこのサブローマン入ったらカンリャンピンの方で受けそうなので、さあ選択、さあ選択、E ピン3ピン外せる、リャンゾーがね、1枚切れてるんですよね、そうやな、いや、ウーピン切ったってことは、うん、多分サブローマン入ってもウーピンでリーチ行くので、うん、そうなるとリャンピンあと1枚だな、それがね、梶本さんとか清水さんのところにあったらね、かすかな出上がり期待が、てか、麻生さんが春までの間にリャンピンが2枚出た方がいいかな、そうすると関数ピンでいけるので、うん、そっちの方が枚数多いね、これでもね、その1個目のウーピンから間が空くと、うん、もう結局リャンピンも弱いからな、むしろ関数ピンの方がおもろいみたいになるんですけどね、うんうん、
注目ですね、サブローマン入った時ね、はい、まあ、僕らチーム的にはもちろんさっき埋まってほしいですけどね、そりゃそうです、そりゃそうです、ヤンピン、スーピン3枚あるから別に埋まるよ普通に。スーピン2枚ですかね、田之内くんが2枚持ってる、あ、違う、ヤンピン、スーピン合わせて3枚、あ、うん、だから普通に埋まる、まあ、珍しくほとんど顔の情報はないんで、あ、ずっくり、あ、いいライン、ないな、ここでさっき引っ掛けっていう手もありますが、あるあ、いや、数万自分で切ってんで、それでも麻生さん、さっき引っ掛け好きやん、いやでもこれどうか、あ、まあまあ、応援しよう、今手出しで数万切るか、つもじりで数万切るかでちょっと悩んだのかと思ったら違った、数万自分で切ってるだけに素直にいや、だからやっぱこれそうなんですよ、だからそれ結局ウーピン宣言杯になるともう何もいい街じゃなくなるから、そうなんですよね、うん、そこを選んでるんでしょう、麻生さん結構テクニシャンだな、うん、まあ、ただ個人的には普通に数万切ってさあ、ったらカスーピンに受けてさあ、田野がいいシャンテンにまでこぎつけました、うんうん、カスピンがカンディアンピンかはもう川見て山にありそうとかそのぐらいで選ぶのがいいんじゃないですかね、清水さん苦しいな、この清水さんどうや、流したいな、シャラッと思う、この曲はうちのチームが有利なんで加点してほしいですね、なんか手配で、お、あ、いいの来た、これで数万で数万行かない、お、なんかもう警戒してる、これはねちょっとね間違ってますね、さすがに最近は3個見えてパッと数番自分が切っちゃう、自分が数番切っちゃってんの、いや、ただ数番自分で切ってますからね、いや、バニも1枚出てますよ、ね、バニバニこれは5だよ5だやで、これはチャンスやで、いけ5だじゃないよ、5だじゃないで、5だじゃないで、5だでしょ、感じ取ったんだよ、結果正解、これは5だだよ、感じたんだよ、ほら、もうその来たもん、ほらほら、超5だ、いやいや、これ5だは5だという指摘、ちゃんと5だです、今のはこうだ、でも見て、あれ麻生さんな3品でテンパったらすっごい盲点よ、あの捨て牌で3品当たると思うよサブローピンもなさそうやし、ペン3品もなさそうやしさ、123の3色ないしさ、うん、あれ3品がすっごい盲点になるから出ちゃうの、出ちゃいます、出ちゃう、出ちゃう、出ちゃう、手出しで EP 入ってます、出ちゃう、ビャンゾー2杯でシャンポンでリーチはあ、でもリーチはするんじゃないですか、ね、だか3品が狙い目やから、リーチしないでしょ、別にするか分かんないでしょ、今上げでしょあれでもどうするんだろう、これサブローマン入ったら、あら、なんかね、あ、じゃあこれ裏目なんだよ、どっちにしろウーピンね、あの2枚目切った時に裏目なんで、まっすぐ打てたらこれでサブローマンに近かってたな、確かに、麻生さん、こんなんです、9ピン切っていいのかな、どうなのかなっていう感じですね、うにゅーん声漏れたじゃあサブローマンに近かってたんにゃあ、ロン、ロン、ロン、でも田之内やからロンさんですね、テンパなんかな、ウニューかおっさんですよ、僕はもうね。僕と友添さんはね、おじさんです、そうですね、僕は俺も自分だけ言われるの嫌やから、坂本さんはこいつ、あ、なんだこれ、もうテンパを逃す手順やばい、テンパ入る、細いテンパらない道を歩く手順あ、そんなこと言ってうちの麻生さんに対して細いよ、この道のりは細いよ、このテンパ外す、このツボでテンパらないことってあんまないですね、うん、やばい、一人の点がありえる、これあー、テンパややったぜ、フリテンのスーピンでしょ、スーピンすら、まあどっちのローピンでもいいけど、キューピンはね、切らない、キューピンはなさそうですね、ウーソー、ワイトーってウーソーとか切るんじゃないですか、もしかして、まだ早いな、でも橋本さんに玉天気配がないのであればこれスーピン、俺はスーピン切っちゃうけどな、僕もスーピンですね、やっぱりあの短期待ちに取れる形にしときたいですよね、短期待ちに取れるって言ってもローピン、キューピン切れるのかっていう話なんです、うん、そう、あ、でもいや、いざという時ってローピン切りのリーチとかかかったり、うん、3ピン大民間の、そう、スーピン、3ピンは大民間、ぜひ、お、いい、いい、なんと、なんと、やばい、これは素晴らしいコンビプレーじゃない、これ梶本さん晴れないでしょ、これあんまり、あ、うさ、はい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 、ただ清水さんはテンパペイをね、そうそうそう、梶本さんがね、な、切らないので切って切って切ってほしいんだよね、あれ、わかります、わかります、ペイをね、ペイを泣きたいんだけど、あ、だ、あの清水さんがなぜか梶本さんが抑えてる、近くのペイを抑えてる、ギャンパーピン行くな、あ、ドラ来たよ、あ、これは無理だ、ペペペ、よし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 二人テンパイで、はい、ウーピンじゃ、ウーピン、スーピン、ウーピン、ウーピン、いや、麻生さん、これテンパイを取ってよ、なんかうまいこといくじゃん、言ってますね、これさっき朝ピンがだいぶうんつかったからね、結果はいいけどな、朝ピン、家庭悪いな、ま
もうしてない。あペイが来にくいのかな、だからいやもう、清水さんがもう最後なんで、いやいや、いい隣に聞こえてますよ、この拍手まずいな、これは友取さんがすっごい苦虫苦虫を噛みつぶしたような、おこです、友取さんはおこです、ちょコメントを拾う係って言ったから、ちょっとあんまりこの画面のことに言わないようにして、いや、言いましょうよ、めちゃくちゃ言いたいこといっぱいあったけどな、 みんな愛してますよ、友取さんの解説、めちゃくちゃ言いたいこといっぱいあったけどな、過程が悪いのに結果が出てしまう、このここが麻雀のあんまり良くないところなんだっていうのを友添さんから聞いたそう、まあそうですね、まあ、簡単に言うとそうですね、こういうなんで勘違いして、うん、あの麻雀、はい、ね、うまくならない人が世の中にいっぱいいるからと、そうですね、そういうところ、ウーピンの先引っ掛けはね、別に僕は責めない、うん、あれはあれでいいと思う、あれでいいと思う、あれではあれはそれでもいい、うん、あれでもいいと思う、でも、スワン切るけど、そんなに誤差ではない。うん、そうだと思います。はい、だと思います。自分でスワン切ってたね、でもすでに。そうですけど、いや、それはいい、それはいい。スワンピンをマシにした時の強さの、フィニッシュの強さで。そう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 。だから、スーピンツモ以外は、もう、あれじゃない、ロスじゃねえし、その後上がりやすいしという意味で、結構強い、リャンピンが強いと思うんだったら、あれもありだと思う、多分。最悪、サブワンのフィニッシュまで強くなっちゃう。うん、そうですね、そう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 。リャンピン、サクッと左打ったから。ただ、あのEピンはございな。Eピンはちょっとございました。さて、何の2曲日本馬となってます、ゾロは小さです、いい流れです、我々梶本さんがね、めちゃめちゃ速そうなんですよね、大清水さんもいいじゃないですか、おお超いいところで、ドラマドラは小さ、ドラが小さである分、なんかぐじゃりそうで怖いな、本当だ、ドラが浮いてるんだから、ねえ、あれすごいこうぐじゃりそう、怖いな、ここは小頑張って、メンタンピンツモで、メンタンピンツモでいいっす、いいわ、いいっすかな、切るしかないな、これはぶつかりそうですね、これラス抜けがな、うん、きついな、梶本さんに関数マンが埋まっちゃったりするとちょっと嫌な感じだよね、でも関数はそうですね、関数は嫌な感じっていうか、ああそれだ、難しかった、これむずいな、さすがに3ピンじゃないですか、え、3ピンじゃない、僕は小さを切るけど、うん、あ、本当ですか、僕は普通に小さ派なんですけど、はい、うん、なんか分かれますよね、いや3ピン切る人の方が無難で、あの競技っていうのなんかミスみたいに決めます、いや、いや競技の世界では3ピン切る人が多いけど、フリーマンジャンだとね、いや、もちろんもちろんそうなんですけど、もちろんそうなんですけど、競技でも僕チーソーでいいと思ってるんですよね、うん、そうそう、なんかね、競技だからこれっていう手筋はどうなんだろうというのはちょっと思いますよね、友達は、はい、だってこれ老僧もね、そんなロスじゃないからな、やっぱりね、同じマンジャンなのでね、競技だから、うん、普段はチーソー切るけど、競技だからチーソー切らないとかいうのは案外間違ってる時があるのかな、時もあるね、時もある、時もある、うん、ね、うん、ドラ切るとね、それで動かれた時にそんな自分がもう後手になるからね、うん、っていうのは確かにある、相手が整ってないうちに小さを打ちたいな、津田さん、麻生さんのお尻を触るのは犯罪ですか、前歯はどうですか、はい、犯罪ですお、サメさん来た、いけ、サメちゃんいけるぞ、当然犯罪ですよ、ただリャンパスを振り手なんですよ、そう、ああ、じゃあ E1 か、でも E1 一枚切れてるんですよ、これ一旦 E1 でいいよ、 E1 行こう、 E1 行って黙って2-1 引いても裏目じゃないから、これ難しいな、 E1 引いてもありなんですか、 E1 引いて E2 チーソーの3面ちゃんがベストぐらいの、そんなに出上がりできる感覚でもない、じゃあ3-1切るの、3-1リャンマンだよね、俺もちょっと思ったよ、3000、6000狙い、おしゃれ、うん、おしゃれ、3-1切れる人、弾力あるな、おしゃれだけ、これでもね、E2が2枚切られてるからな、いたー、いた、さすが梶本さん、すごい、あ、でもこれでね、あ、いいじゃん、これでいいじゃん、E2 チーピン、うん、これでいい、さあこれでいいんですが、まあ一品の出会い率がちょっと上がっちゃうかな、いけ、あ、でもこれ一発だ、あ、来た、マジでやめ、マジか、乗るな、ふぅ、今乗ったらでかかったけどな、ふんねー、麻生さん他なかったんだよね、麻生さん生って3品の先切りが効きましたね、これ、あ、でもこれがあるんだな、3品の先切りは、いやでもこれがあるんですけど、ただ休めなんで、今の一発だったらよかったんですけど、一発じゃなかったら非常に寒いんですよ、点数的に2000点って言いたくなさすぎる、麻生さん、あの、動揺しないでいいよ、もうニコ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 するんじゃねえよ、昭和ニコニコするんじゃねえよ、昭和怖いな、何なんだあの笑顔は、怖い目だよ、立ち合いに呼ぶで、ほんまにあんな笑顔したらさ、さあここで梶本さんがワンツモだ、ワンツモ大会する人いるらしいですよ、今ね、今大会って書いてある、いやらしい、ありがとうございました、今のは訴えられますか、まあ、な、訴えニコニコ生放送、訴え、はい、本番や、はい、あの、願望、お、ごめん、ね、あんだけ笑ったら、でも迷惑防止条例とかもあるからさ , 笑顔で
さて、何の三曲親は。あ、テンパっちゃった。イースーチーソー。いや、いいんじゃないこれ。いけいけ、おい、スーソードライシー。あ、いいじゃん。ちょっと変化を考えて。あ、いつが一瞬いや、これやばいよ。親頼むでしょ。いつが。やばいやばい。めちゃくちゃ漫画が詰めないから、ちょっと迷った。いや、あんな、いや、これやばいわ。だって、スーソー積もったら漫画じゃん。そうなんですけど、なんか確定漫画みたいな。あれ考えるのはでも重装とか持ってきて、そうそうそう、確定じゃないでしょ。でもそれでもあれ考えると梶本さんらしいよね。らしい、早すぎるから、はい、もうちょっとなんかないかな。あれでも小さい積もったところでやっぱないなと。小さい積もったところで不利点になるからな、うん、オッケー、いいじゃん。これはいったしょ。これはさすがに上がったっしょ。いやめて、梶本さんが次の梶本さん、ゆけゆけ、梶谷いけ。札が乗るか乗らないか超でかいよ。梶本さん、早めのイースをつもぎるってないでしょう。多分ないと思います。さすがにないと思います。あ、でもそれちょっと考えたのかな、リーチするときに。リーチはするけど、うん、あの例えば、まあ、速は積もるにせよ、40目とか50目でイースを積もったらみたいな。スッチイースの両方高めだったらいいけどね。2層しか高めじゃないからね。これは上がるしかないでしょ。これさ、積もられるぐらいやったら麻生さん26ぐらい打った方がいいんだけどね、本当は。26やったらね、これ麻生さん勝負点になってきてるんですよ。麻生さん26打っていいよ。地味に26って分かんないですから。あー、まあ、しゃ、山梨打っていいよ。てかイースぐらいだったらスーピンパンピンローソー行くの無理でしょ。それはそれはもうさすがに無理だよ。やめて。麻生さん26だったらいいですけど、5分以上打った吐きますか。そうですね。スーソーニヤマ、チーソーニヤマ、イーソーニヤマ、合ってる？イーソーチーソー全部ニヤマです。全部ニヤマ。いけ。いや、これ積もられるのはしゃあないわ。安い方積もって。パーソーカンだ、パーソーカン。ここにイーソーチーソーさんも。いけ、カジモさん、いけ。もう2枚あるチーソーが裏ドラに寝てたらどうしよう。なあ。ね、悲しい。いや、ほんまにほんまにあるんですよ。津田さん、そういうとこ見ていくからな。この津田さん、そういうとこ見ていくからね。で、2枚だったら裏ドラに寝てるかもしれない、ね。さっき僕がね、リーズもドラゴを積もったのあったじゃないですか。はいはいはい。あの時、えって思ったでしょ。は、僕が申告した時も嘘だろと思ったでしょ。今なかったですか。僕も、あ、なんだこれ乗らねえなと思ったんですもん。そしたらパッと見たら、右見たら、ね、って思った。いけ。カジヤン。カジヤン。お、え、あ、なんか。だかイーソーチーソーが結構山残ってるってことは、イーソーとかスーソーとかまた手詰まってる。裏にあっても、また手詰まってるよ。パーピン取り、パーピン取りそうとしたね。パーピン取りそうとしたね。キューピン3枚切れてるし、パーピン取りそうとしたね。いや、これあれやば、これまあまあの確率で裏の表示牌想像やね。でもそうそうそう、想像結構山に残ってるもん。急走もなんならちょっと嫌 やな。これイーソーも乗る可能性ある。いや、これ想像が裏表示牌の可能性が高いわ。そうだすごいとこ見てんな。かなんな。確かに、マンズとピンズばっかですね。そうなんですよ。あの、で、手配見てもそんな想像ないんですよ、みんな。だから、結構な確率で想像なんですよ。すごい。打ってる時に裏のことはほとんど考えないですけど。僕も。まあ、テンパった瞬間にどっち切った方が高いかって言いますね。いや、俺も打ってる時は考えてない。変態でしょ、打ってる時。裏ドラのことばっか考えてる。大体負けるよ。あ、スーソーが1枚吸収された。お、なんかお化け、お化けになってる。お化けになってる。なんだね。6球1これ G1 がなくなって6Q1 だっけ。ロー1と Q1 のシャンポンだよね、確か。いや、まだテンパってはないんですよ。イース1とロー Q1 ですよね。パー Q1、 パー Q1 ですね。ロー1はアンコスね。チーワン1枚切ってるんですよね、もうすでに。麻生さん最初に全部飛んでる。あ、チーソー掴んでった。いや、打っても、とりあえずローソロスジで酸素、とりあえず酸素かな。とりあえず酸素、とりあえず、とりあえず酸素。いや、麻生さんね、割と打ちやすい局面ではある。そうそうそう、積もられて他のうちのラス可能性があるぐらいで自分が打った方がいいんだよ。いやでも、いやーこれ、いや、なんかないし、打点見えてない時にやっぱ打てないですけど、ね、8000はきついか、52とかでもきついか。52やばい、52きついな、52やばいな。イスシソ打たれる前に積もれないな、カジヤン。っていうか、あれか、あんまり打ったらダメだな。裏1枚乗ったら52やもんな。そうですよ。ただ張ったらシソ無理やもんな、それわかんないから。打てない、基本打てないです。まあ急走は行くんじゃない、数字だから。いや、これテンパイ取るために違うのが入るのもあるよ。ね、まず、まず、あ、でもこれ切ったら立ったらチーソー出るわ。手順。パーキューワンが吸収されます。でもこれよかった。あれやな。この順面的に今パワン行った方がいいけどな、多分。パワン行きそうですね。急走よりね。いや、これテンパの方がいいな。てか、梶本さん、もう結構積もらへん可能性も出てきたよね。梶本さん、梶本さん、最低、梶本さん、梶本さん。そう。カジモさん、しっかりして。さすがにこれもう麻生さん、チーソーしないでしょ。チーソーさんがダイソンしてる。でもテンパった。あ、でもテンパしてる。
あ、いや、いや、行ったなくていい。これ裏想像やって、裏ドラ表示範囲急走だけは、急走の気がする。メリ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 、あ、よかった、自敗、セーフセーフ。あー、にっこりすり抜けた、すり抜けました。やっぱもう全然ありパワーやな、これ26と52って天と地やで、ね、ほんとに。さて、さて、今目からって、さて、楽しいオーラス、オーラスです。これ今清水さんがトップ目なんですか、ギリギリなんとなんと、これ清水さん上がっちゃおう、もういっそ清水さんからの直撃、トップクラスで確定させちゃおう、あ、15ポイント損切りして、梶本さんの復活待つのは結構いい、ここで俺たちの田之内が、まあ、梶本さんし先天直、清水さんから先天直だよ。梶本さんの復活を期待するの結構リスキーですよ、この立場で。清水さんから直じゃなくてもいいんでしょ、でも別に田之内さんね、何でもいいですもんね、別にいつもでもいいし。いや、まあ、でも一応ワンツーフィニッシュ、あ、え、何でもいいよ、あれ、いや、天文表示間違ってたんだ、さん最初の表示間違ってたの、清水さん3.8になってたけどさっき、ね、あ、もう何でもいい、なん、あ、上がればいい、上がればいい、あ、分からん、どっちなの、これ、いや、でも多分3.8ですね、あのトータルの得点見たら清水さん3.8です、あ、じゃあやっぱりあのワンツーフィニッシュしたいので、うん、麻生さん1しか、麻生さん、あれ小さい打ったのどうだったのかな、まあ、しゃあないか、雑、いや、ダメだよ、ダメだよ、あれ絶対ダメだよ、5打だよ、あれテンパイ、あれパワーンキー、パワーンキーなわけダメです、全順、全順、あの順目になったらもうパワーンキーなわけいけないです、ね、カンパスを遠い、うん、だってシャンポンだと9番の方がシャンポン受けやすいし、パワーの方がいいんじゃないですか、パワーン短期でも全順パワーン切ってると安全にテンパイ取れてたんですよね、うん、そうそうそう、あれね、上がりがあるんだったらいいけど、もう上がりないからね、あそこまでテンパイはあるかもしれないけど、しかも別に陳列は上がる必要ないですからね、上がる必要ないことはないけど、まあ、いやいや、そんなにその、そ、上がれない、必要性が高くない、上がれないからね、まあこれが、まあまあ、でも麻生さんを選ばなかった理由ですよ、ね、うん、これが麻生さんを選ばなかった理由ですよ、僕が麻生さん選んだ理由です、ここはやらしい、やらしいわ、全然バラエティーだよね、これ、もうこの曲何でもいいから麻生さんに上がってほしい優しい、優しい、優しい、あかん、梶本さんが、いや、上がったから言って別に許さないよ、許さない、家庭しか、家庭でしか許さない、ウッチーはどうなの、チュン、チュン、麻生さん、チュンを切ってほしいな、ちょっとここに行って、オーラスドラ9ピンですね、はい、あ、そうそう、9ピンのドラ3回目、たのにチュン泣かしてほしいけどな、ちょっとここに来てバラバラになってきたな、オッケー、いけー、梶本さん、いけー、 あれはウーワン引っ張るんですよね、うん、イースワンになった時の布石のために、じゃあこれ麻生さんね、その田の内の捨て牌を見て、うん、ちょっとなんかやる気ある感じやから、うん、ああ、これチュンチュン打ってよ、 そこでチュン打ってね、麻生さんお願いだから、田の内がもうバックだよっていう感じちょっとあるやんか、パーマンリャンピーシャー、ありますね、ちょっとありますね、ちょっとある、だから、いや、それはチュンチュンチュンよ、チュン、いや、さすが、うまいうまい、まさすがですよ、いいね、それはいい、さすがです、まずい、それはいい、今のはでもこれまた迷うね、結構、まあ、梶本さんがね、俺は統一外す派ですけど、この状況なら、うん、統一外す、だってね、また統一は復活するからな、そうそう、あ、でもまあ、ウーソーもよくじゃない、別に復活する、そうね、ダメか、トモさんどっちですか、うん、今の状況、難しかったっすね、いや、あのね、上茶はね、麻生さんなんで、さ、麻生さん、イーマン切ったらいいんじゃない、あんこのね、うん、切るでしょ、アンコーでやけど、とりあえず数番買うとかじゃないですか、チーピン、うん、あら、まず急所になりやすいところから選びますよね、あ、この統一落としもいいですね、この動画見聞かないありがたい、最終手出しで待ちが捨てやすい、これでも麻生さん、え、うん、もう泣かしに行くのはなしなの、いや、全然泣かしに行った方がいいですよ、ね、いや、チーピンとか思いっきり泣かしに行ってますよ、あ、これで上手、うん、素晴らしい、あ、でこれで どうするか迷って、いやでも下の句で下泣いてるワン切るでしょ、うん、それがいいよ絶対、知らせるのはそうですけど、脇からはあの、うん、他の人からの出上がりは絶対減りますからね、確かに、これ確かに、これでいい、ただでも梶本さんはもう一回、梶本さん、あー、でもバンデナ合わせる方が安定はするけども清水さんからの直撃はなくなっちゃうんで、麻生さんがでももうチーマン抜くでしょ、うん、抜くと思いますよ、だからでそれでもうね、うん、これパワン通っちゃった、アソロさんチーワンパワン、ミスリ方はしないと思うので、パワン切ってるのか、パワン切ってる、切ってる、もうチーワンだけ、もう余裕で、もうこれでまあ 1,3 だけど、まあいいじゃん、さっき 1,2 なんだけど、もう半分ぐらい縮めたよ、アソロさんが考えてますね、順目的にもうちょっと分かりやすいよ、これでも、え、でもつ、あの田之内が積もってもこれをね、チーワン以外が切ったら僕はもうアソロさん、田之内が積もっ、あなたを指名しないよ、もう田之内が積もっても 1,3 だから、もうこれ指していいんだよ、そうだよ、うん、
積もったところで順位変わんないからね。言いました。あかん、あかん、やっぱりあかん。好きやけど、張らないで。麻生さん好きやけど、これはあかんよ。辛い辛い。ワンチャン、ワンチャン出る。うっかり数万。麻生さんでも寛大だから頭いいはず。めっちゃ叩かれそうだ。コメント言いました。だって佐々木ボイスでディスるだけは。もういいじゃないですか。ここで打ち合って。この一巡はあかんよ。この一巡はあかん。厳しい。友達さんがちょっと本気モードに。これリーチ入ったらもう、あの梶本さんにもすごい危ないんだよ、あれも本当に。まあいいよ、いいよね。いやいや、そうなんだ、だから拍手でごまかそう。まあ、でも本さんに E1 が切れないから先に切っちゃったんじゃないか。でも E1 論じゃないもんね。 E1 だって論じゃないもん。いやでも麻雀的にはチーマンが正解ですよ、うん、プロですからね、一応ね。そうですね、あのプロという肩書きをなぞってるからにはやはり厳しいことも言われるという。さすがにな。でもまあ今打った理由は、ね、おいおいバラエティだろうってツッコミが入ってるんで、うん、確かにすいません、ちょっと熱くなりました、私すいません。いやー、しかしあれでしたね、チームワーク最後良かったですね、うん、でもイーマンも別に差しに行ってのイーマンなんで、うん、別にね、うん、やっぱアサビンさん、あのローワンは嬉しいつもだって言ってたけど、それがそういう風になりましたね、まさにね、まさに分かりやすい感じになったね。だそういう意味であれ、ウーソーとイソトシとかしとった方がいいっすよね。マンズ濃くして、あのイーシャンテの段階でね、なんか嘘とりちょっとしましたけど、はい、ああいう風にしてマンズとピンズ濃くして、うん、あの打ちやすくするっていうのもありですよね。確かに普段と逆のことを、はい、ね、はい、そうそうそう、うん、そうそうそう、まあ、最高が清水さんからの直撃っていうのはあるんで、はい、そこはちょっと微妙なところなんですけどね。ん、最高は清水さんからの直撃なんで、はい、ああそうか、うん、それも、あ、そうか、それもありなのか。そうなんですよ、多分それ考えてると思うんですよ。でもローワン切ってきた時点で G1 のC1 の直撃は絶対できないから C1 は切ったらいいですよ。ああ、そうそう、清水さんがでももう前に出へんのちゃう、うん、もうだって清水さんからしても清水さん冒険しないよね、うん、基本は出ないですね。自分が打つのが最悪ってのは分かってるから。でもあれですね、清水さんが頑張ってくれたからどうにか2チャー取れた。まあでもだいぶ差が縮まった。そうですね、 1-3 で、あ、前回ね、ワンツーフィニッシュ、今回 1-3 なので裏のういっす。で、ソテンも、ソテンあまりってなんですか。 AMARIあまり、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 謎の言葉。あ、これ打とうとしたんですね、多分。あまり冒険しなさそうっていうのは、打ちミスですね。うんうんうん。あ、そういうことね。人狼でも性格出てるよね。そうなんですか。誰が？麻生さん。麻生さん。にゃあ。いやでも、あの面白い麻雀でしたよね、うん、え、楽しさ、なんと、あ、そうか、遠い記憶に漫画積もったんか。実は小場、終始小場でしたね、うん、田内さん、全然手が入ってなかったけど、終わってみれば、はい、アフロ、人に言えるほど強いの、強い、宇宙で一番強いって、もうずっと言ってます。人に言えるほど強いのが強いよ、これは、マジでお疲れ様でした。お疲れ様です。あれ、これは本当じゃあ麻生さんはタイムシフト見ないでください。なんで？そんなことないよ、ね、怒ってない怒ってない怒ってないよ。なんかヘタッピしました。してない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 。まだ勝負中なんだから勝負中なんだから。CM、 はい、それでは CM の方お願いします。はい。